小泉さんにはあの顎のラインが似てるねってすごくおっしゃってくれて、で実際にあの現場でお会いした時もすごく若春子がいいっておっしゃってくれました。因為一直啲人咧就話佢下巴嗰個輪廓咧就同阿小松嘅咪子好似嘅，咁去到現場唔係小松嘅咪子話，佢呢個下巴位好似咁，係啦，咁然後咧同埋去到現場咧就佢哋都覺得就係話啊，佢同佢年青時候咧都有相似。顔見しすぎじゃね？イエー。やっぱり舞台挨拶で香港のファンの方にお会いするのがすごい楽しみです。